どうでしょう、普段の錦戸さんにはそういう一面あるかなって自分では、はい、そういう一面あるよってこういうとこで堂々という男どう思います？ちょっと難しい質問ですよね。いや、わかんないです、まあ、どうなんですかね。あれぐらいこう自分が信じるものに突き進める強さというのか、そういうのは憧れるのはあるかもしれないですけど。中さん、はい、どうですか、色気だだ漏れ感ありますでしょうか？私がやっぱ一番なんか難しい役柄だろうなって、私はその脚本を見た時に思いました。だって最後になるにつれてどんどんなんだろう崩れてくるっていうか、それが難しいんですよね。なんかもう本当振り回してるように、なんか振り回されてる、いないからこういう人、はい、だからいないから難しかった。